今年の総計の長文の中では一番簡単である候補ですね。ライティングだったらいいんでしょうか。会話だとちょっといいんですかね。まあ、まあ、なんだろう。 You didn't come。そうで始まりました。まちゃチャンネル。さあ、今回はですね、慶応経済の英語の公表をしていきたいと思うんですが、せっかくなんでね、今回英作文の特に和文英訳の方はですね、バイリンガルの一ノ瀬杏先生にですね、どういった回答を書くかっていうのをね、聞いて撮影してきましたんで、そちらを見せたいかなと思いますね。まあ、まず、リーディングの方なんですが、まあ、相変わらず簡単です。特に今年は簡単だったと思いますね。で、まあ一つ一つのね、問題にね、コメントする前に、まずはその和文英訳の方を見てもらえばいいかなと思いますね。まあそれを見たいっていう人もたくさんいると思うので、まずそちらを流しますね。じゃあ、はい、石野先生に、バイリンガルだったら、はい、この会話、英語にどうするかっていうですね。お、今年の慶応経済の問題なんですが、はい、コンビニでバイトしている学生同士の会話なんですけど、はい、久しぶりだけど、3日連続の無断欠勤、どうしたの？いろいろあってさ、でも辞めさせられたら困るな。僕が店長なら当然クビにするよ。やる気がないならさっさと辞めれば。うん、結構すごい。いや、そんなことは親に言えないよ。親にかい。今度店長に会ったら謝ってみるよ。3日連続の無断欠勤でそんなんでいいんだみたいな。え、待ってください。この C2 っていうのは、あ、C さんの2発言目っていう。はい、あ、そうか。別の人物が。別の人物が喋ってた。そうですね。なるほど。なるほど。じゃあ、久しぶりだけど。はい、I haven't seen you for a while みたいな、ね、ああですよね、はい、やっぱりそうだと思うんですよ。だからちょっとさっき見てても半回とかが long time no see、 やっぱりそれ、まあ、まあそれも一応頭に浮かびましたけど、あんま使わないですからね。コンビニでなんか long time no see、 はいはいはい、あんまりそう、確かに確かにそうですね。なんか3日間ぐらい会ってないってことですね。そもそも日本語の久しぶりも変じゃないですか。そうどうなんですかね。 It's been a while。そうですね、It's been a while。 で、はい、悩むのはみんなここだと3日連続の無断欠勤、はい、3日連続はまあ3 days in a row か。そうですよね、はい、まあ3 days consecutive ではちょっとそうなんですよ。だから3 consecutive days とかってコンビニで2人で喋ってるので言わないだろうっていうのが、そうですね、ライティングだったらいいんでしょうけど、会話だとちょっと変ですかね、はい、なんだろう、 You didn't come without telling anyone とか、まあ普通の会話だったら、そうですね、そうそうですね、はい、without any notice とかは、ね、あ、そうですね、トイックっぽいのはまあコンビニの会話だからないかなと思うんですけど、うん、でどうしたの、まあ what happened とかですかね、はい、繋げると It's been a while とか Haven't seen you for a while だけどが、あ、多分無視しちゃったと思うんですけどね、はい、もう一文新しい文にすると思いますね、はい、まあ You were absent か You didn't come for three days in a row、 自分だったら And I was wondering what happened とかって繋げますかね。なるほど、うん、で、いろいろあってさ、うーん、場面によりますけど、うん、a lot has been happening recently っていうのもあるし、あ、なるほど、 a lot's been going onとか、うん、なんだろうな、いろいろあってさ、模範、さっきの予備校の模範解答は、はい、This and that と思ってました。This and that 僕は使ったことないですけどね。でも、やめさせられたら困るな、普通に But I don't want to get fired とかじゃないですか。そうですね、これがそうだと思う。で、やっぱまさに困ると思います、受験生は、うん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 、これで I had difficulty とか It was difficult みたいなんで書いたらゲームオーバー。そうですね、直訳するとやっぱ変な感じになっちゃいますよね、はい、僕が店長なら If I were the boss、 家庭法発ですね、はい、マニジュール、ストアマニジュールとかですね、はい、で当然クビにするよ。 If I were the boss、I definitely fire you。 でやる気がないならさっさと辞める。うん、やる気がないならか、そうそうそう、インタレストとちょっと違いますもんね。 If not interest じゃなくて仕事する気がないってことですもんね。さっさと辞めればは Just quit if you don't want to work。 そうですね、If you don't like to work とか、うん、If you don't like this job とかですかね。そうそうそう、そういう感じにするかなって思いました、うん、Work here とかつけてみるね。 If you don't want to work here、うん、あ、そうですね、 If you don't want to work here just quit。 で、いや、そんなことは親に言えないよ。 I would never be able to say that to my parents、はい、今度店長に会ったら待ってみるよ。 The next time I see the boss I'll apologize なのかな、うん、I'll tell him I'm sorry、うんとかですかね。まあこれ去年に比べてだいぶ難しくなったなっていう印象なんで、まあ、自由英作は、まあ、これもおなじみの本文があってその後なんで、はい、これとかはよく出るね、ドライバーレスカーっていうのもめちゃめちゃよくしてたから、はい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 、ちょっと面白かったのフェイシャルレコグニッションがあった、うんうんうん、テーマとしてちょっと面白いなあ。これなんか僕最近やったあの英検1級のあれに誰かこれ出してきましたね問題として。ということはまさかあえまさかこれだったんじゃないですか。自分っていうか先生だったとか。いや違う出してない出して
はい、どうだったでしょうか。非常にネイティブの目線、バイリンガルの視点っていうのは面白かったんではないかなと思います。では、リーディングの方を見ていきたいと思います。まずは、Facial Recognition のトピックになりますね。で、ダイモン1の方がプラスのことが書いてあって、ダイモン2の方がマイナスの点が書いてあるという形だったと思います。1番目、できなきゃいけない、2、3、4、それぞれ単語を入れていくもの。まあ、そもそも語法上違いますからね。いけたでしょ。Analyze が来て、3番目が4が後ろに来るから、search for でしょ。で、4番目が A with B の形をとっているから compare とかですね。もう基本中の基本ですね。で、5番 weather が入るのもこれも楽勝。ちなみに選択肢見る前から weather だと思ってましたよ。で、6も簡単です。で、7番はおなじみの仮定法過去完了ですね。if を使ってなくて had の統置で表しているですね。be in place もよく出ますね。うん、はい。なんで仮定法過去完了を選べなきゃいけない。8に入るもの。そうですね。crime を抑えなきゃいけないから4ですよね。1とか2は逆になっちゃうでしょ。方向が。で、9がまた仮定法なんだよね。で、10も楽勝。まあ、この大問が今年の総計の長文の中では一番簡単である候補ですね。まあもういろいろ解いてあるんですけど、すでに。今のところ一番これが簡単ですね。続いて2個目が、Facial Recognition のよろしくない方。The Thin Edge of the Wedge っていう風にね、題名が書いてあるので、ちょっとわかんなかったと思うんですね、これがね。まあよろしくないことの発端というか始まり。これから悪いことが起こってくみたいなね、そういう意味ですね。まあ最初は1984に出てくるキャラクターたちのことですから、当然。The characters じゃなきゃいけないし。次の1949は計算しなきゃいけないやつですね。まあこれも簡単ですよね。2019-70ですから簡単に出せます。13文脈で6章。14は文法ですね。When it comes to ing の形でもね。で、15は large corporations ですね。これは multi-billion dollar companies っていうのの言い換えになってますね。あ、16が悩んだ人がいるかなって思いますね。まあ一番ぴったりなのは gross misuse なんだけど、4もうーんってなった人は多いと思いますね。だネイティブに聞いてみたけど、まあ確かにこれは2の方がいいけど4を選んじゃう人も出てくるよねって言ってましたね。17は簡単ですね。他否定語ですかね。これ、barely も一応否定語で覚えておいてくださいね。次18。これも授業で普段からよく出すやつですね。compensate for ですね。はい。これ、和製語の授業でも出しましたけど、河合塾の授業でも和製語の授業でも図書いた気がするんですけどね。天秤の図書いて説明しました。4は make up for のね、引っ掛けでしょうね。19 may potentially これは出せてほしいかな。4の must possible ってなんじゃこれみたいなね。20 individual citizens は最初のところに言い換えあった。で、21、22こういうのを先に見とかなきゃいけないやつですね。先にちゃんとね見ておいてくださいね。こういう説もないかなって思って、そう文章を読み出す前にこれ見ておいてくださいね。まあ大して難しくなかったですね。バランスは同じですからね。他は conduct、conduct ね発音ですね。project、project、rebel、rebel、record、record ですね。はい。で、続いて、driverless cars はよく出てきますね。本当にトピックとしてはすごくよくあるんですが、問題自体は他の2つよりは難しかったんじゃないかなと思いますね。トピックは簡単なんですけどね。SFC とかでも出てますからね。最初が the only thing left to make this a reality とかってやつですね。はいはいはい。leave it to do の受け身ね。available もね、文法上は良さそうなんですけど、やっぱ言わないですね。25は文法ですね。文法問題は解けなきゃいけない。so grand that ですね。so that 構文になりますね。1とかにこの so attractive as とか来ても無理でしょ。4は such の後ろになぜ vast っていう形容詞がいるのって感じね。はい。で、次単語入れる。まあ found 簡単でしょ。次の attribute a to b の受け身。で、28が fall なのか rise なのかをちゃんと文脈で判断しなきゃいけないやつですね。後ろにあった much lower rate って書いてますからね。その lower なんで、そんなに減ってないよみたいな感じで、ね、表してるものを選べば OK です。29は完全に文脈でしょ？後ろに警察官って書いてあるから、文脈でぴったりなのがこれ。次が interdependency。あ、まあこれね、dependencyっていう単語だけじゃなくて、integrated って確か出てたよね。そうそうそう、integrated technologies っていう、そこから選ぶ問題ね。で、31番は、作ってる人たちがそんな責任を負ってたら仕方ないじゃないか、みたいなね。こういうトピック実は出たりしますね。32は politics、そうね。その段落のね、書いてある全体の内容から判断できるという感じですね。次の、どっちに待ってるかは簡単ですね。どちらも楽勝を。で、発音大丈夫ですね。grown と crown と。allow と arrow ですから全然違いますから、これも楽勝です。だ今のところ、ちょっとまあね、英作文が苦手な人が多いから何とも言えないんですけど、長文に関しては、慶応経済が今年はぶっちぎりで簡単なんじゃねえの
ていう印象ですね、今のところですよ。英作文のこのドライバレスカーズに関してはもう準備しておくべきですから、絶対ね。これはしょっちゅう出てきますね。フェイシャルレコグニッションもいろいろと出てます。まあ、あまり準備してなかった人はいるとは思うんですけど、この辺のことも知っておきましょう。はい、どうだったでしょうかね。はい。だ英作文が取れていれば、今年の慶応の経済はガッと点が取れるっていうものになっていたと思います。さあ、皆さんできましたかね。はい、こんな感じで、どんどんやっていきます。はい、この動画が良かったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。